現在でもこのヴィンテージテイストのあるクロノグラフをオメガが作り続けている、すごい実用性を備えているのに、その実用性を前面にアピールしてないっていう、そのさりげなさがすごいなと思ってます。今回取り上げるモデルはオメガのスピードマスターです。今回はこのスピードマスターがなぜ人気なのかについて私個人的に分析をしましたので、その点についてお話したいと思います。このチャンネルでは時計やファッションなどについて紹介をしています。ぜひ高評価、チャンネル登録、あとコメントをお待ちしております。それでは始めていきます。もうまず最初に結論からお話しておきます。このスピードマスターが人気である最大の理由になっているのが、やはりこのスピードマスターが名作であるからというのが最大の理由になっていると思っています。皆さんもいろんな時計の人気モデルを思い浮かべていただくと、多分この2つの種類に人気があるものって分かれていくんですけども、時計の人気があるものは、一つはこの名作だから人気があるっていうタイプも一つありますし、で、もう一つとしては、トレンドアイテムだからっていうのがあると思います。ですので、名作もしくはトレンドアイテムのこのどちらかになると、時計としては人気が出るということになっています。例えばその名作といえば、ロレックスのサブマリーナというのも世界初のダイバーズウォッチの一つということで、名作として知られていますし、時計業界のトップクラスの名作と言えるものって、トップクラスで言うと大体イメージ10本ぐらいかなというふうに認識していまして、なおですね、このスピードマスターについては、もう時計業界の、5本の指に入るぐらいの名作かなっていう認識がありますので、おそらく皆さんもこのスピードマスターを本当に名作だと多分認識されているかと思いますので、皆さんの認識のもと人気になっているということになっています。あとトレンドというと、例えば少し前だと、ウブロのビッグバンが異素材を組み合わせるということで、時計業界にトレンドを作りまして、で、ビッグバンも人気になりましたと。で、その後、このビッグバンを追いかける形で、異素材を使って、同じように作っていて人気になったシリーズがいろいろ作品があったので、このトレンドに乗るっていうのも非常に人気になる要素ですので、名作になるか、トレンドになるかっていうのが大事になってきますと。スピードマスターは、この2つのうち、名作になっているから、皆さんから人気を獲得していると。それが最大の人気の理由になっているかなと考えています。そこでここからは、この名作の要素についてお話をしたいと思います。一つ目は、歴史的にすごいこと。そして、二つ目は、デザイン的にわかりやすいこと。そして、三つ目は、長く有名であることです。少しここを掘り下げてお話したいと思います。まず一つ目ですけども、歴史的にすごいからっていうところに関しては、歴史を見てそのモデルがすごいというふうに認識されると、多くの人に尊敬を集めるというのがありますので、そういった意味で名作になりやすいというのがあります。そして、二つ目のデザインがわかりやすいっていうのは、昨今でもよくアイコニックっていう言葉がありますけども、この見た目のわかりやすさっていうのは、やはり傍から見てもすぐに気づいてもらえるっていうところもありまして、名作の条件になってくるかと思います。そして三つ目に挙げた、長く有名である。知名度が高いっていうことは、ずっと長いこと有名で、この積み重ねがあって知名度が高いということもありますので、やはり三つ目としては歴史の長さっていうのも挙げたいと思います。はい、ではここからはこのオメガのスピードマスターが名作になるこの3つの要素をどのように満たしているのかを見ていきましょう。まずこのオメガというメーカー自体がすごいっていうのがあります。例えばこのオメガというメーカー自体は時計業界でいうと昔は職人さんが時計を作ってましたっていうのが当たり前の時代だった時に、時計製造においてもう機械化、自動化、分業化っていうのを持ち込みまして、高い精度の時計をたくさん作れるようにしたというメーカーなんですね。歴史的にこの時計業界において、この革新的なことをやってきたっていうのがオメガです。その、高い精度の時計っていうのを作ることによって、スポーツイベントの公式時計に選ばれてきたりして、例えばオリンピックの公式時計もオメガがやっていたりとかしてましたし、精度競争みたいなところでも優秀な成績をずっと収めてきましたので、歴史的にオメガがすごいぞっていうのを見せつけてきたような、歴史があります。そして、あと最近だと映画の007の主人公が使っていたりとか、そういった映画の方でも知名度が上がったりと、そもそもスピードマスターの一つ手前のところで、まずオメガがすごいということが言えます。スピードマスターの歴史的な凄さは、これ皆さんももうご存知だと思いますけども、ニックネームでムーンウォッチという言葉がある通り、
NASA に公式採用されて、1969年にアポロ計画の中で月に行ったっていうのが一番大きなイメージになってくるかと思いますので、実際にNASA が宇宙において船外活動の使用を認めた唯一の時計というアナウンスもされてますので、本当に歴史的な大きな偉業を成し遂げているというのがスピードマスターです。そして2つ目は、このスピードマスターがデザイン的に分かりやすいかっていう話をすると、もちろん分かりやすいということになるんですけども、このオメガのスピードマスターをパッと見ると、多分他のブランドの他の時計と間違えるようなことは基本的になくて、あともうスピードマスターだと認識すぐにできてしまうと思うんですけども、ヴィンテージと、モダンの間にデザインをしていまして、ヴィンテージデザインとして見た時には、実はヴィンテージすぎず、ちょっとモダン寄りになってくるんですね。まず、ヴィンテージのクロノグラフというのは、基本的に、12時間積算計がなくて、インダイヤルが9時位置、3時位置だけにあるっていうのが、本当のヴィンテージのクロノグラフです。12時間積算計があって、この三つ目になっているインダイヤルっていうのは少しモダンなイメージになります。そしてもう一つは、ベゼルにタキメーターがついているタキメーターベゼル。ヴィンテージのクロノグラフとしては、モダンな部類に入りまして、本当にヴィンテージのクロノグラフというのは、このタキメーターというのは、ベゼルではなくて、文字盤側の外周側につくことが基本的になります。このベゼルに側にタキメーターがあって、三つ目のインダイヤルをしているという視点で、ヴィンテージクロノとしてはモダン寄りになってきます。で、そこに、黒文字盤ですね。ヴィンテージの時は、どちらかというとシルバーとか白色の方が普通でしたので、黒文字盤っていうのはどちらかというと珍しいデザインでして、プロフェッショナルユースということで、数が少ない方の部類になるので、黒文字盤がメインになっているっていうのも、今風な発想になってきます。やはりちょっとモダンなクロノっていうイメージにはなります。ですけども、もう一つ、現代のクロノグラフかどうかっていう点で見ると、これはどちらかというとヴィンテージライクになってきます。まずガラス。このプラスチック風防、ドーム風防っていう形は、どちらかというとヴィンテージのスタイルになってきます。今はサファイアガラスだったり、フラット寄りのガラスの方がモダンですので、これだけぷっくり膨らんだガラスっていうのは割とヴィンテージライクです。で、さらに、機能としては手巻きクロノグラフ、自動巻きの方が機械式はメジャーですので、手巻きクロノグラフになるっていうことも、ヴィンテージライクになってきますので、ただ今風に見たら、おそらく手巻きクロノグラフでプラスチック風防っていうのは他にあまり例がないと思いますので、そういう意味では現代的なクロノグラフかどうかで見たらヴィンテージライクになります。今風のクロノで見たらヴィンテージライク。でもヴィンテージクロノとして見たら、モダン寄りっていうところのすごい絶妙なバランスにいると。今現代にあるというところなので、この時代的な違和感が、これが非常に絶妙なデザインバランスになっていて、デザインが非常にわかりやすいというふうになっています。はい。そして3つ目である、長く有名かどうかっていう点も見ていきます。まず登場というのが1950年代に登場してますので、今から言うと70年弱ほど前ですかね。まず誕生経緯から言ってもかなり以前に誕生してますと。そもそももう月に行ったのが55年前なので、随分以前ですと。で、その偉業を達成している時はもちろん知名度が高いはずなので、その時も有名っていうことを考えると、55年前も有名、そして今も有名ということで、ずっと長く有名であると、ずっとロングセラーとしているという点では、間違いなく長く有名であると言っていいと思います。はい、ということで、このオメガのスピードマスターは、一つ目の、歴史的にすごい、そしてデザインがわかりやすい、そして長く有名であるというこの3つの要素を圧倒的なレベルで満たしていますので、圧倒的な名作であるという風になっていますので、本当にすごい時計だと思います。ちなみになんですけども、以前の動画で、ロレックスのサブマリーナもこの3つの条件を圧倒的に満たしている圧倒的な名作だというお話をしましたけども、ちなみに皆さんもこの時計業界のこの名作というのを、例えばこういったものに匹敵するようなものって何か思いつくでしょうか？もしご視聴の皆さんもこのような名作、もし思いつくようであれば、もうぜひコメントに書いていただけると嬉しいです。最後にちょっとこの点についても話させていただきます。まず一つとしては、現在でもこのヴィンテージテイストのあるクロノグラフをオメガが作り続けているっていうのがすごいと思っています。実際に今時計業界を見ても、このスピードマスターのようなドーム型のプラ風防で手巻きクロノグラフでって作ってるメーカーってほとんど今ないような状況です。ちょっと珍しい亜種のような形で作ってるわけでもなくて、このメーカーの中心モデルとしてこのヴィンテージライクなものを作り続けている、昔のデザインのものをこの今も引き続きずっと同じようなスタイルで作っているっていうこの継続性に関してはなかなかできることではないので、この点も非常にすごいなと思っています。そして、私がこのスピードマスターについてすごいなと思っていることがもう一つあるんですけども、
すごい実用性を備えているのに、その実用性を前面にアピールしてないっていう、そのさりげなさがすごいなと思っています。おそらく NASA が採用して月に行った時計ですというのがすごいところだと聞いてると思うんですけど、本来何がすごいかっていうと、NASA に採用されるぐらい実用性が高くて丈夫だっていう、そこのスペックがすごいんですよ、本来は。そこがあんまり前面にアピールされてないのが逆にすごいなという。で、実際にどうすごいかって言いますと、誕生したのが1950年代ですけど、クロノグラフの機械って30ミリのサイズで作るのが普通だったんですね。2カウンターにするっていうのが割とまだ名残が残っていた時代に3カウンターをつけるという最新の12時間積算計をつけるっていうのは割と新しい取り組みだったんですけど、27ミリサイズの機械にしながら12時間積算計をつけるということをまずこのすごい機械を開発している。このスピードマスターが丈夫な理由に少し小さめの機械を作ってその中のムーブメントを保護しているというのがあります。小ぶりな機械を作ったのでその周りに金属のメタルのケースをインナーケースをつけてムーブメントを保護してから時計に搭載するということをやっています。衝撃に強かったり、対峙性が強かったり、防水性も向上させられるっていうことで、現行モデルは少し違うところあるんですけども、少し前までのモデルだと、このインナーケースってありましたので、裏蓋を開けると、ムーブメントを見る前にケースがあるという構造をしているので、実用性を上げるためにやっているけど、そこまでアピールしてないというところがすごいなと思っています。ということで、今回はスピードマスターはなぜ人気なのかという点についてお話をしてきました。スピードマスターについては、たくさん種類があるモデルなんですね。弊社コメ兵では、現行モデルから過去のモデルまで、たくさんの種類というのを取り扱いしております。それぞれ種類によって異なる個性がありますので、ぜひそういったものを店頭で体験していただけると嬉しいです。この動画が気に入っていただけましたら、いいねボタン、チャンネル登録、コメントをお待ちしております。また今回の内容はブログでも配信しておりますので、そちらもぜひよろしくお願いいたします。